けまして、おめでとうございます。はい、今年も皆さんよろしくお願いします。はい、ラメッチさん、今年初めての今日がライブ、はい、下北沢。はい、はい、綺麗な街ですよね。綺麗な街ですね。はい、今年も懲りずに、はい、えなかひとみの定番のご挨拶がございますので、はい、ぜひ聞いて覚えて帰っていただければと思います。はい、お願いいたします。はい、恵方巻きの絵、中目黒の中、24のひとみのえなかひとみです。よろしくお願いします。はい、そして私が生涯獲得賞金0円、一応プロテニスプレイヤーなんですが、最近はもっぱらですね、えなかひとみ専属 MC でございます。南雲和則と申します。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあ皆さんね、気になってしょうがないお手元にあるビンゴの紙だと思うんですけど、そうですよね、このえなかさんのステージの間で5つ番号を発表いたしますが、はい、とりあえず最初に3つ発表したいと思います。はい、何にしましょう。はい、はい、1番、えなかひとみのひーです。1です。はい、開いたかな。いますかね。さあ続いて2つ目の番号。はい、はい、10です。ひとみのとうです。10番、英語で言うと10ですね。はい、はい、そうするともう大体想像つきますね。はい、みの3です。3です。はい、1、10、3ときました。はい、リーチの方、リーチの方いますか。もしかして。では3曲目が終わった後に残り2つの番号を発表しますの で、はいですね。はい、楽しみにちょっとお待ちいただければと思います。はい、さあね、新年いろいろやることありますけども、はい、初詣とか。初詣行きました。行きましたか。はい、はい、ひとみさんなんかご出身が宮城県ということなんですけど。そうなんです。宮城ではなんか初詣と言わないそうですね。岩頂参りって言うんですけど、言わないですか。言わないですか。岩頂参り言わないですか。元旦の朝だから岩頂参りって言うんですか。岩頂参りって言います。岩頂参りみたいな感じですよ。岩頂岩頂参り。ちなみに江中ひとみさんはどちらの神社に岩頂参りに行かれました。高円寺の高円寺、はい、気象神社に行きました。気象神社っていうのは、気象って気象が荒いとか気象が厳しいじゃないですか。はい、気象は天気の。お天気の。はい、ちょっと一応ですね、はい、気象予報士を目指していまして。すごい。一応ですね、歌って天気予報もできる。神頼みという。神頼み、はい、勉強もせずに神頼みだ。はい、気象予報士になるために問題集を解かずに、はい、気象神社にお参りする。はい、わかりますよ。はい、大事です、神頼みはね。そうですね。はい、僕らも試験前よく神頼みしました。はい、はいはい、ということは新年最初の曲も、はい、何か気象に関係した歌でしょうかね。はい、偏西風に、はい、はい、敬意を込めて。偏西風。偏西風って何ですか。偏西風はですね、はい、はい、ちょっと難しい。難しいですね。今日本の上空吹いている。吹いている風ですね。風です。はい、はい、爽やかな風です。はい、爽やかな風。はい、はい、で偏西風に、はい、はい、はい、願いを込めて。願いを込めて、はい、はい、歌いたいと思います。はい、偏西風。はい、ボーイ、はい、こちらですね。はい、はい、去年出まして大変評判になりました。セカンド CD になります。はい、はい、こちらです、ね、楽天でもね結構売れましたね。はい、ありがとうございます。第2位までになりました。ありがとうございます。ぜひ聴いてください。はい、はい、それでは編成風ボーイお願いします。編成風ボーイ聴いてください。Thank you.
Thank you.
どね、はい、L って難しいですよね。どうやったら上手ですか、ちなみに。はい、L は、はい、あの歯の、はいはい、あの口の裏に舌を乗せて、はいはい、じゃちょっと皆さん一緒にねリピートアフター、はい、ひとみちゃん、はい、カラー、はい、ホルー、はい、どうぞ、どうぞ、はい、どうでしょう、素敵な発音ですね、上手ですね、はい、さすがです。下北にいる方はね、優しいですね、はい、素晴らしいです、はい、ですね、はい、今年は気象神社に行って、はい、英語も勉強して、はい、さあ今年の目標といいますかね、はい、何かやってみたいこととかありますか。そうですね、はい、皆さんもいろいろあると思うんですけど、あの、まあ、夢ですからね、夢です、はい、夢です、はい、NHK の連ドラ見てないんですか。連ドラ、あの、なんですか、ひよっこ見てるんですね。そうですね、あの、主役ですか。そうですね、主役はちょっと無理だと思います。あの、密かに、あの、はい、プロの役をやりたいですかね。そうですね、あの、女子のキックボクサーの役、はい、女子のキックボクサーですか。はい、どうですかね、いいですよね。できるんですか、キックボクシングの役を。ちょっとやってみましょうか。ちょっとやってみますか、はい、ちょっとどうぞ、はい、キック、はい、はい、ハイパンチ、ジャブジャブジャブ、はい、アッパー、はい、キックっていうのはないですか。キックは、はい、ちょっとなんかね、弱そうな感じがしますけどね。まあちょっとなんかボクシングというより犬かきみたいなことですけどね。でも当然ボクシングですから、自分が殴るだけじゃなくて相手も蹴ったり殴ってきます。そうですね、そういう時はどうしますか。避けなくちゃいけないんですよね。避けられますか。避けられないな。避けられないと、どうしましょう。困るんるんよ。困るんるんよってちょっと困っちゃうんですよ ね, ね、はい、困るんるんよって何ですか。それはこれは私のデビュー曲になります、はい、デビュー曲のタイトルをここにつなげました。はい、困るんるんよ、皆さんちょっと覚えてね、今年の流行語大賞で何かあった時にね、困るんるんよっていうことを使っていただくと、ハッシュタグ困るんるんよとツイートしていただければと思います。榎並さんのデビュー曲、デビュー曲で演歌なんですね。こう見えて演歌歌手でございます。演歌歌手でございます。はい。じゃあね、初心を思い出して、そうですね、キックボクシングの連ドラの役が来ることを願いまして、はい、ね、はい、困るんるんよ、皆さん聞いてください。はい、お願いします。ロック演歌になります。困るんるんよ。
マルンルイをデビューして何年経ちますかね、はい、かなり経ちますね。でも歌手になる前まではお笑い芸人もやりました。バスガイドもやりました。デパートガールもやりました。いろいろ苦労してますけどね、今こうやって皆さんのおかげで花が咲いています。2018年もね、ステージにね立たせていただいてよかったですよね、はい、ありがとうございます、はい、さあ大きな拍手いただきました。嬉しいですね、はい、ありがとうございます。さあここでじゃあね、残りの数字2ついきましょうか、はい、そうですね、はい、さっき1と10と3でした、はい、今度は何番でしょう。77番。これはどうして選びました。この間ですね、星野監督がお亡くなりになりまして、はい、そうですよ ね、1月4日の早朝に、はい、星野選手監督、悲しかったですけどね、まだまだ早かったです ね、はい、はい、楽天でも阪神でも77番でした、はい、77番はじゃあ皆さん、はい、もしありましたら開けてください、はい、そしてじゃあ最後のコールをお願いします、はいはい、29番。29番いますか。そこのメニューで肉を見たんですね、ステーキね、美味しそうな、そちらのお客様の肉を見ました。肉をね、美味しかったですか、お肉。美味しいということなので、ぜひ皆さんもね、肉を注文していただければと思います。はい。29番。はい。じゃあこれで5つ終わりました。はい、さあ、ビンゴは？ありますか？リーチ止まる。まだリーチ止まる。で、ここででも出ちゃうとね、まだ次のね、演者さんもいろいろありますから、はい、はい、楽しみを取っておきましょう。はい。そしていよいよ。はい、いよいよ最後の曲です、ね。最後の曲。ありがたいですね。デビュー曲の後は今度は最新曲ですけど、どれでしたかね。はい、はい、はい、さようならに魔法をかけて、はい、はい、こちらはそうですね、卒業シーズンに合わせて、はい、はい、もうぼちぼち卒業の時期も近づいてまいりました。はい、はい、はい、社長が作詞をしてくださって、はい、はい、あの日帰り温泉入ったら考えました。はい、はい、ね、こちらの、はい、ダウンロードはい、はい、これは今レゴジョクとかアマゾンとかで、ね、はい、配信になっておりますので、もし今日聞いていいなと思いましたら、はい、レッツダウンロードよろしくお願いします。はい、さよならに魔法をかけて聞いてください。それでは聞いてください。さよならに魔法をかけて。思い出の道で空を見上げ
ね。ちょっと肉を見て。ちょっとお腹空いたかもしれない。もうなんか美味しそうに食べてるの見てね、食べたくなっちゃったんですね。さよなら魔法かけてでございますけどね、はい、ぜひダウンロードしてほしいと思います。そうですね、よろしくお願いいたします。3月ぐらいね、卒業のシーズン、はい、そうですね、この歌がね、みんなにね、聞かれるといいですよね。そうですね、はい、はい、願いを込めて歌いました、はいはい、さあ、江中瞳さん、はい、今年もいろいろね、はい、犬年ですから。犬年ですね、はい、どんな年にするんですか。そうですね、はい、ワンワン泣いて。ワンワンですか。ワンワン泣いちゃうんですよ。ワンワン笑って、ワンワン笑って、はい、本当にあの、そうですね、素敵な年にしたいと思います。はい、はい、今日がね、最初の、はい、ね、犬年のライブでしたけども、はい、今月もね、いろんなライブ活動とか、はい、いろんな、新商品のご案内があるんですけども、ね、はい、告知とかありましたら、じゃあね、皆さんにご報告ください。はい、1月の24日、はい、はい、のマッシュレコーズさんで、はい、はい、主催ライブを行います。1月の24日水曜日になりますね。あ、そうですね、はい、はい、ぜひぜひ、ね、ぜひぜひ皆さん来てください。なんとこれが、はい、はい、入場が無料なんです。入場無料でございます。今時なかなかないですからね。はい、無料ですので、はい、ぜひ遊びに来てください。江中瞳さんからのお年玉でございます。はい、お年玉です。はい、1月24日、はい、神楽坂マッシュレコーズ、はい、そしてDVD が発売されました。はい、こちらはですね、はい、PV セレクションになってまして、Close Your Eyes、Open Your Heart、目を閉じて心を開いたということですね。はい、ですね、はい、あの PV の入った DVD、はい、はい、どうぞ皆さん、はい、見ていただけると嬉しいです。3曲入りのね、DVD でございますので、江中瞳のライブに来なくても、はい、DVD で見ることができる。うちに江中を呼んだんだという感じでね。いただければと思います。はい、こちらの方もよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。はい、じゃあ本でもどうか皆さんよろしくお願いいたします。はい、